神は誰ですか？事実神の存在の事実は、被造物を通しても人間の良心を通しても非常に目立つので、聖書は無神論者を愚か者と呼んでいます。詩編14対1。したがって、聖書は決して神の存在を証明しようとはしません。むしろ、最初から神の存在を前提としています。創世記1対1。聖書がしていることは、神の性質、働きを明らかにすることです。神は誰ですか？定義真についての誤った考えは偶像崇拝であるため、神について正しく考えることが最も重要です。詩編50編21節で、神はこの悪人を次のように非難して非難されました。まず第一に、神の良い要約定義は次の通りです。すべてのものの創造主であり支配者です。力、善、知恵において完全な自己存在者です。神は誰ですか？彼の性質私たちが神について真実であることを知っている理由は一つあります。神は霊であり、本質的に無形です。ヨハネ4時24分。神は一つですが、父なる神、子なる神、聖霊なる神の三位格として存在します。マタイ3時16分から17。神は無限であり、1テモテ1時17分、比類のない、2サムエル7時22分、不変、マラキ、3対6、です。神はどこにでも存在し、詩編139、7から12、すべてを知っており、詩編147対5、イザヤ書40対28、すべての力と権威を持っています。エペソ人への手紙1、黙示録19対6。神は誰ですか？彼の性格聖書で明らかにされている神の特徴のいくつかを以下に示します。神は同情、2コリント1対3、憐れみ、ローマ9時15分、恵み、ローマ5時17分を示します。神は罪を裁き、詩編5、5、許しも与えてくださいます。詩編130対4。神は誰ですか？彼の仕事神が行うことは神が誰であるかから生じるため、私たちは神の働きを離れて神を理解することはできません。以下は、過去、現在、未来の神の働きの要約リストです。彼は世を積極的に支えています。コロサイ1時17分。神は、罪と死の呪いからの人間の贖い、ガラテヤ人への手紙3時13分から14を含む永遠の計画を実行しています。エペソ人への手紙1時11分。彼は人々をキリストに引き寄せます。ヨハネ6時44分。神はご自分の子供たちをしつけます。ヘブライ人への手紙12、6。そして彼は世界を裁くでしょう。黙示録20時11分から15。神は誰ですか？彼との関係御子の人格において、神は受肉されました。ヨハネ1時14分。神の子は人の子になったので、神と人との間の架け橋です。ヨハネ14対6、1テモテ2対5。私たちが罪の許し、エペソ1対7。神との和解、ヨハネ15時15分、ローマ5時10分、永遠の救い、2テモテ2時10分、終えることができるのは、御子を通してのみです。イエス・キリストにあって、神の満ち満ちたすべてが形をとって生きています。コロサイ人への手紙2対9。ですから、神が誰であるかを本当に知るには、イエスを見るだけで良いのです。